こんにちは、速稼塾の久保です。 FX のオリガルヒ、5月の半ばぐらいからお届けしているんですけども、いかがだったでしょうか。まあ、正確に言うと6月の半ばからの正式提供ということですけども、一体 FX のオリガルヒっていうのはどんな FX を提供してくれるのかな、コンテンツ提供があるのかなってことがね、やっぱ分からなければなかなか判断できないかなと思いましたんで、私の方でね、1ヶ月ほど試運転をして一般公開をしながら、時には限定公開をしながら FX オリガルヒを提供してまいりました。そして本格的に6月半ばから始まると、今までの一般公開動画ではなかなかねお伝えできなかったことが FX オリガルヒの中でお伝えできているかなと思います。まあなんせね、コンテンツの量全然多いんで、どれをとっても一つの気づきや学びになると思います。その中でね、やっぱ月末なんでちょっとさらっとね、何件か結果が出ている方をお話したいなと思う中で、今日はお一人の方をちょっと紹介したいと思います。文章そのものはね、プライバシーに配慮する意味でここではお話できませんけども、6月は結局はね、11% の利益を確保できたということで報告いただきました。やっぱりね、これ FX のオリガルヒってすごいでしょっていうことが言いたいんじゃなくて、これはひとえにしっかりと取り組んでくださった、テクニカルに忠実に実行されたこの方の本当に能力だと思いますので、まあ、ことさらに私がすごいでしょとかオリガルヒに入ってよかったねってことばかりではないんですが、やっぱりね、意識が変わるってことあると思うんですよ。まあ、この方もそうなんですけども、別のことで FX を体験されていて、でオリガルヒで多分テクニカルに最も忠実にされたんではないかなと思うんですよね。特にレンジ、ブレイク、トレンドに乗る、この3つがもうオリガルヒの、本当に真骨頂というかね、もうそれだけをやっていきましょうということですから、じゃあレンジのラインを引けたら、あとはね、ブレイクするタイミングをエントリーポイントとして設定するだけなんですよ。で、時には間違いとかね、逆向きもあると思いますけども、今回ね、世界情勢や、まあ、いろんな背景があって、実は FX にはものすごく風が吹いてるんですよ。世の中では悪い円安とかね、このまんま円の信認が失われて暴落とか言ってます。確かにそれはそれで問題なんですが、FX をしている私たちにとってみたら、方向性が決まっているってことに対して、本当にね、ドル円で倍さえいるときは負けないっていうふうな、そんな半年間を過ごしてたと思うんですよ。で、さらに私の解説でそれがより明確になって、これからもそれが使えるようになるということと、あと逆にですね、やっぱ順調にいってるときこそ慎重に行きましょうというね、この転ばぬ先の杖とかリスクヘッジとか、あと精神力のコンテンツっていうのもありますので、まあ浮かれずに済むかなっていうところあるんですよね。このやっぱりうまくいってる時に浮かれちゃうと足元すくわれます。なぜか知んないですけど、 FX ってやっぱりね、中級者になって稼ぎ始めた頃に大きな資金を失うっていう経験をするんですよね。私に言わせれば、大きな資金ってなんで失うんだろうと思うのは、ロスカットを入れてないからとも言えるんですよ。もしくはロスカットのルールを破ってしまう、つまりはテクニカルに忠実にできていない瞬間に、その隙にですね、逆撃が入ってくるんですよ。なぜならこれはね、魔法でも何でもなくて、テクニカルを油断する人がいるからこそ、そこにロスカットの波が起きて、それに巻き込まれる人はみんな転ばぬ先の杖ができてなかった人ってことなんですよね。でも慎重にやって、きちんとうまくいってる時こそ油断せずにリスクヘッジをしてる人っていうのは、どんな状況が起きても設定されたリスク、ロスカットで止まるわけなんですよね。ですので、損失を最小限することができるっていう、そんなロジックだと思います。まあ、これからもね、こういった形で一歩一歩、そして時には一歩下がったところから俯瞰して、またね、客観的に見ながらやっていこうかなと思いますので、よろしくお願いします。じゃあ7月1日、また新しい月が始まりますけどもね、相場はずっと続きますんで、慎重にかつ大胆に取り組んでいきましょう。よろしくお願いします。ありがとうございました。